雪うさぎ雪うさぎ、あなたのお目目はなぜ赤い、母さん夢見て泣いたから。雪うさぎ懐かしい。あの、タケさん博多ということで、一応僕はあの北九なんですね。おー、そうなんだ、はい、それでちょっとね、タケさんに時間もらって歌わせてもらいます。めっちゃ久しぶり聞いたよ、はい、ただあのね、あのね、あの博多何場所とって言いますけど、僕ら何しようって言うとちょっと言葉違うんで、はい、ちょっと敵ですもんね、ちょっとね、ちょっと敵ですね、はい、ちょっと敵ですね、生命して当時の戦いですもんね。ライバルで、よろしいですか。ありがとうございました。雪うさぎ、お土産、贈り物にどうぞ。